今、そっちが正面になってますかね。本来はまあ正面確認ちゃんと自分で確認しながらやった方がいいんですけど、まあ、撮影の都合上そっちを正面として置かしてもらってます。まあ、どういうふうに作っていくかっていうところなんですけど、まずはやっぱこう枝元から下げるっていうのが基本なので、それをやっていきたいと思います。まあ、そのためにもうラフィア巻いてあるので、もしこの動画から見た方はラフィアの巻き方っていうのも別の動画で出ているので、そちらもご確認ください。で基本的には全部枝を下げてきます。下げて下げて下げて、スペースも今は結構これ空いてるんですけど、そういうのも狭めていくような感じですね。全体の形を作っていく、今よりもコンパクトにする。これ前後感とかどうなんですか？なんかこう前に寄せてくるとか、なんか後ろに下げるとかよく言うけど、まあ、これを一の枝として使うつもりなので、まずこっちに流れを持ってきたい。ちょっと長めに持ってきたい。奥行きを出すためにですね。右流れなので、こっち側をもっとキュッてコンパクトにする必要があるんですよ。まあ、流れと奥行き、受け側の枝、そういったところを意識して、じゃあ実際にやっていきたいと思います。枝に針金をかけたいと思うんですけど、基本的にはまず太い枝からかけます。でこっちとこっちだったらこっちの方が太いのでこっちからかけます。ここに一回針金をぐるっと巻いて、そこからこの枝に針金をかけていこうかなと思ってます。やっちゃう人いるんですけど、これとこれを掛け合わせてここを横断する人いるんですよ。でそれって見た目的にすごく悪くなっちゃうんで、できれば針金が目立たないようにどうすればいいのかなっていうことを考えながら、まあ、たまたまこれ陣があったから使えますけど、陣がない場合じゃあどうしようかな、他のところなんかないかなって探しながら、なるべく正面にこう幹を横断するような針金の描き方はしないように注意してください。掛け合わせっていうのは、この1本だけぐるぐるぐるって巻いても下がんないんですよ。でどっかで引っ掛けてあげるとか、まあ別にこっちとこっちで引っ掛けてもいいんですけど、引っ掛けて1本の針金で2本の枝を巻く。そうすると下がりやすくなる。なのでまずはこれに引っ掛けます。それは今使ってるのはアルミ線ですね。これアルミ線ですね。なんか太さを選ぶ基準とかってあるんですか？太さを選ぶ基準か。針金が目立つような針金掛けはしない方がいいんですよ。針金が効く太さ。それを聞いて。太い方がまだちゃんと下がりますよね。見た目を気にしない。見た目よりかは、はい、下がらないと意味がないんで。でまあじゃあまずこっちをかけるっていうことで、これねかけ方がなかなか難しいと思うんです。初めての人とか慣れてない人は。でまあ僕はまあ右利きなんで右でちょうど今右巻きなんですけど、しっかりまずここ下げるんで、針金と針金がある間に曲げたいところを持ってきた方がいいのか。針金と針金の間に曲げたいところだと枝が折りやすくなるんですよ。それはじゃあここを曲げたいです。で針金がこう通ってます。でこれを曲げます。そうするとここがピキッていきやすいんですよ。なるほど。この上に針金が通ってると割れにくいってなります。でも元のところはここをまあ下げたいので、しっかりとちゃんと巻けるように、まあ隙間なくっていうか、まあなんか紙1枚分とか言うんですけどね。紙1枚分はずらすの？紙1枚分浮かすっていう。ラフィアを巻いたみたいに強く巻くなっていうことかな。そうですね。強すぎず弱すぎずなんですよ。この葉っぱに当たらないように。今この枝の分かれ道に来てるんですけど、でこの針金だとちょっとこの枝に対しては太すぎるんですよ。その場合今度これもかけるんですよね。これの1個奥掛け合わせで、この枝とこっちにもこう1本持ってきたいっていうことを、先にもう予測しとくと、じゃあここから来たこれよりも細い針金がこっちに来るから、じゃあこれで使えるかっていう考え方。このね掛け合わせっていうのがめちゃくちゃ難しくて、失敗すると針金が三重になったりとか、
下手するともうぐるぐる巻きみたいな感じになっちゃうので、一歩先二歩先を考えられる余裕があれば考えた方がいいかなと思います。なのでこれは、一旦もう切っちゃいます。ここで。で今度じゃあこの1本奥とこれを掛け合わせよう。この枝とこの枝ですね、掛け合わせる。はい。この1本目に沿わせる。ぴったりやね。そうですね、なるべくまあぴったりの方が見た目的にもいいんで。で1本目にかけたよりも今の方が一回り細いので、まあ、これでじゃあこのまま先までいきます。その先っぽの方もずっと分かれてるじゃないですか。それも全部かけるってことですか？全部かけますね。ボスも言ってたもんな。はい、かけるんや言うて。はい、そうなんですよ。無理でしょ。かけるんや。何としてもかけるんや。まあそういうことですよね。そういうことです。これとこれかけたらこれが余っちゃうんで、じゃあ今のうちこれでもう先までやっとこう。ああ、なるほど。はい。でここで切っちゃおう。こうするともうだいたい先が見えてくるんですよね。あ、これとこれ掛け合わせられる、これとこれ掛け合わせられる、これとこれ掛け合わせられる、もしこの針金をこことかで止めちゃったらこの2本掛け合わせることできるんですけど、こうグラグラになっちゃうんですよ、シーソーみたいな。1本が固定されてるから2本ちゃんとかけられることになるんで、固定されてない2本を巻いても弱いってことですか？そうですね。この1本とりあえず仕上げるんで、じゃあ、はい、慣れてない人はもういけるとこまでもう長めに巻いちゃってもいいかもしれないです。はい、一旦後ろは置いときますね。次これとこれ掛け合わせようかなと思うんです。これちょっと枝めちゃくちゃ混んでて忌み枝があるんですよね。忌み枝ってこうちょっと使いにくい枝があって、これ2本平行に並んでるんですよ。はいはいはい、これもう1本で十分なんで、なるべく針金もう長めに巻いといた方がいいっていう話をしたんですけど、今まさにそれがあって、僕これとこれを掛け合わせるってなるとここ3本並んじゃうんですよ、針金が。でもこの長い分カットしちゃえばここ2本になるんですよ。はいはいはい。なんでこの太いやつですね、これを裏でカットしちゃう。見えないところでカットする。そうですね。こっちが正面なんで、こう見えないじゃないですか。今ちょっと見えてるかな。はい、そうするとこれとこれ掛け合わせてもここは2本で収まる。枝と枝が近すぎてうまくかからないっていうこともあることはあるんですよ。その場合はまあちょっとやっぱ違う枝使おうかとかいうふうにしてもいいと思うんです。手の動きが大事みたいなことも言ってたじゃないですか。手の動き、まあそうですね。片方は下から片方が回すっていう、支えてる手で針金と枝をちゃんと固定しながら巻いていく。これ多分実際やったら分かると思うんですけど、ちゃんと固定しないとうまく巻けないなっていうのは。ただまあこの位置だけ片方はちゃんと下から支えてあげて、片方が巻いていくっていう感じでやっていただければなと。枝後で動かすじゃないですか。まあ動かすために針金かけてるんですけど、例えばこの枝こっちにやりたいっていう時、もう巻いてる段階でちょっとも
持ってきながら巻いてあげるといい具合になります。それがとりあえずかけて後から、枝を動かすどうしようかと考えるっていう場合は別にそのままかけていいんですけど、なので考えることが多いんですよね意外と。針金が交差しちゃいけないとかやっぱ考えながらじゃないと、こことここ掛け合わせながらやるからじゃあこの針金ここまでかけてとか考えながらやるんで、1年やってもそんな感じなんで、皆さんはうまくいかなくても諦めずにチャレンジしていただければなと思います。あとはもう細かい枝だけですね。棚を作るんですけど、棚ってこう、扇形に作ってあげるのが理想なんですけど、棚を上から見たとして、まずはこの芯の部分、真ん中の部分、ここから作ってあげる。しっかり針金をかけてあげる。周りはこの芯に沿わせてあげる。沿わせてこう広げていって扇形に棚を作っていくっていうことなので、これでいうとここが今芯であるので、まずはここから決めちゃいます。今これとりあえず全部針金かけてるんですけど、ある程度自分の中でもうイメージができた、この棚はこういう風にするってイメージがあったらこう曲げながらかけていくとかってやるんで、もうちょっとずつその形を作っていく。一本枝かけたらもうちょっと形になってて、また掛け合わせたら形になっててっていう風になるんですけど、最初の頃もう多分慣れないと思うんで、とりあえず一旦全部かけてみてそこから形を作っていくっていう風にしていいと思います。そのちょっと葉っぱにかぶるとこぐらいまで針金はかけるんですか？そうなんですよ。その目起こしをするために針金は先っぽの先っぽまでかけなきゃいけない。そうなんですよ。ちなみに今黒松かけてるんですけど、結構葉っぱ折れます。針金かけると葉っぱが折れちゃう。でそれちょっと時間経つと折れた部分は茶色くなるんで分かると思うんですけど、それはもう最初のうちはしょうがないで、あとはもうなるべく折らないようにっていうのを気にしながら。はい、これで全部かけ終わりました。ここから実際枝を動かして棚を作っていきたいんですけど、こればっかり正面から見ないといけないんで、正面でかつちゃんとこう、自分の目線合わせてね、これぐらいでしょうか。机が上がる。机上がるんですけど今繋いでないです。なんで正面から見て、1年なんで長めに取りたいんですけど、ちょっとここまっすぐすぎるんですよね。正面から見た時にちょっとこの枝が向こうに行き過ぎてる。これラフィア巻いてるんで、これもこの枝自体を下げたいんですよね。引っ張って、できれば根っこがあれば根っこつないで。引っ張るんですね。こうグーッとこう曲げたらいいっていうことじゃない？じゃないんですよ。それだとね、ここ多分曲がんないんですよ。そうなんや。戻っちゃうんですよ。アルミ線でもいいんですけど、アルミ線で結構伸びちゃうんですよ。あまりにもこの反発が強いと結局枝が上に行って針がアルミ線が伸びちゃうんで、できれば銅線の方が本当はいいですね。こうつなぐのは。針金で引っ張って下げたいんですけど、この下に陣とかあればそこに引っ掛けて下げられるんですけど、何もないんで根っこに、通して下げようかなと思うんで、根っこをね本当は最初にこれはこっちにちょっとこっちに持っていきたいんですよね。下げつつこの向きで下げていきたいんで、できればこちら辺ちょっと正面側にってことですね。そうですね。この針金とかではダメなんですか？固定してるんですよね。でもうここまで来ると植え替えとかになるんですけど、結局そうするとこの針金切るんですよ。なるほど。で使えないね。使えないんですよ。やっぱり木自体で何かしら止める方がいい。鉢と止めるってこともない？あります、たまに。そういうこと。
はい、導線用意したので、導線を根っこを通してこの枝とつなげて下げたいと思います。そんな細い導線なんですね。巻いてるアルミ線と比べれば相当細い。そうですね。これもやっぱ目立たない方がいいんですけど、であと導線の方がやっぱりアルミ線より強いんで細くても大丈夫なんですよ。細い導線が根っこをこう食い込むとか切っちゃうとかいうこともないんですか？根っこを切っちゃうぐらい根っこが弱かったらやんない方がよくて、あとはまあしょうがないですね、つくのは。できればこの結びもあんま見せたくないんで後ろで結びますね。こっちが正面なので裏で。これその例えば根っこを下げたい、ね、根っこっていうかなんか枝元を下げたいわけじゃないですか。はいはい。でそう止めるところって大体なんかこうあるんですか？選ぶところ。まあここを下げたいんで、仮にここだとあんま下がらないじゃないですか。まあ物理的なことですよね。なるべく先の方が下がりやすいっていう、力があんま必要なく下がりやすいっていうので先の方がいいんですけど、先すぎると例えばこういうところにかけちゃったらこれが下がるだけで全く効かない。でちょうどいいライン、こっちが下がる、なるべく先で同じ枝でちゃんと下がる場所、これ軽く後ろで結んじゃいますね。これ下げるのも最初1本太いの通した時に下げても大丈夫です。手順としてそのが形が見えやすいとかあるので、それでもいいです。今言ったこれは針金にかけるのね、枝じゃなくて。そうですね。なるべく針金にかけるか、どうしても針金かけられない時とかもしあったら、ゴムを巻いて、なるほど、傷がつかないようにして枝自体に巻いちゃう。はい。針金に巻くんだよ。そうなんですよ。で今こことここつながってるので、枝元からしっかり根元をグッと押さえながら、根元をそうですね、下ろしながら先を。はい。じゃあこれでちゃんと元をですね、元をここ下げたいんで、ここを下げながら巻いていくと。どうでしょうか。そんなに下がる。でもなんか先の方が下がってます。なるほど。とりあえず下がりました。ちょっとこれ今ちょうど2本こう見えてると思うんですけど、これ目立たない方がいいんですよね、こういうのも。だからこういう風にしてくるくるっと巻いて、もう1本にしちゃうみたいな。なるほど。こんな感じで、この方が目立ちにくいんで。あれ長さをこう調節するためじゃなかったんや。最後これ巻くのでもちょっと下がりますけどね。全体下がったんですけど、このままじゃただ枝がダラーンってなってるだけなんで、これを上げます。枝先を上げます。こんな感じ。もう針金をしっかり巻いてたらそこをクイックイってやるだけでも。そうですね。できれば僕としてはこの枝もうちょい手前に持っていきたいんで、ここが芯になりますね。で、それにあとは沿わせる横のやつを、これもそうですね。これも沿わせる。長いねってなったら途中に曲作って短くする。そうですね。なんとなく今扇形になってるんじゃないですかね、そっちから。やっぱ扇形はこう上から見て綺麗にこう入れたっていう感じ。そうですね。あとはもう微調整をしてます。今扇形、この棚を作りました。形としてはこんな感じでイメージしていただいて、芯があってそこから広がっていく。ここに目が並んでますけど、できればこの目の間隔同じぐらいにすると綺麗に見えます。で最後目起こしなんですけど、目起こしって何っていうと、最初はこうなってたんですけど、この目でいうこれを起こしてあげる。
これ目起こし、太陽に向かってやっぱ伸びるので、しっかりこの目を起こしてあげる。なるべく同じ角度でみんな並べてあげると綺麗になります。最後の最後までかける。葉っぱぐらいまでかかってるね。そうですね。これ最後までかけてるんですけど、これももし最後これ緩いんですよね。こう見ると緩くかかってるんですよ。これもしきつくすると葉っぱがキュッて縮まっちゃうんですね。で広げたいんで、広げたいしかつ目起こししたいしみたいなことで優しく最後はふわっとかける感じですね。ここまでするとある程度こう形になって、これ結構いい感じじゃないみたいな思うんで、最後まで集中して目起こしまで綺麗に揃えてあげる。ちょっと必殺技しますわ。これやっぱりしっくりくるな。基本的には全部ある程度バババッと下げてそういう微調整をするの。だいたいこの大まかな形を作って最後微調整でピッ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 って一個一個完成していくっていう感じではない。そうですね。こんな感じかな。棚作り終わりました。こんな感じで最後仕上がってれば、全体的に綺麗になるかなとは思うので、長年やってても難しいっていう人がいるぐらい難しいんで、質問があればコメント欄でいただいてもいいですし、もちろん直接持ってきていただいてどうすればいいですかとかっていう質問をしていただいてもいいので、とにかくまずは自分の手を動かしてやってみるっていうことをやっていただければなと思います。はい、ということで針金の中級編はこれで以上になります。次の動画は人車ですね。はい、またお会いしましょう。バイバイ。